ラジオフリー・イーストトルキスタンは、オランダ財団のウイグル暴走財団によって設立された国際的な非営利ラジオ放送プラットフォームです。私たちのミッションは、東トルキスタンで続いている迫害と文化的ジェノサイドの真実を世界に伝える。ディアスポラのウイグル人の民族的アイデンティティを守り、言語、文化、歴史的意識を次の世代へ継承することです。このラジオは単なる放送ではありません。これは一つの民族の声です。私たちの目的は一つ。世界がウイグルの真実を聞くことです。